屋の着物着方教室、佐久間です。今日の結び方はバラ文庫です。バラ文庫の形はこんな形ですよ。帯の手先と垂れ先にバラのお花がね、今日はあるんですね。帯でどうやってバラを作るの？実は簡単です。三重仮紐を使って、この何枚もあるお羽、ただゴムに留めているだけですよ。今日の動画を見ながらご一緒にやっていただくと、あなたにも絶対結べますよ。一緒にやってみましょうね。では、バラ文庫に使うものをご説明していきます。帯板はいつも通り、後ろまで続いている前結び用の帯板です。手の代わりをしてくれるクリップは、今日は一つ使っていきますよ。いつも通り帯板の中心に留めておきましょう。半幅帯です。今日私が使う半幅帯は、4メーター50センチのね、半幅帯使っていきます。今日のバラ文庫は、手先と垂れ先にバラのお花を作るんですね。ですから、私みたいにちょっと胴に取ってしまうわっていう時には、なるだけ長い半幅帯を使ってください。最低でも4メーター30ないとね、私試してみましたけども、バラらしいっていう形にはなりませんので、ちょっと注意してくださいね。そして、お羽を留めていくのには三重仮紐を使っていきます。この三重仮紐があることで、最初に見ていただいた、なんとなく複雑だわっていう形が、糸も簡単にできてしまいます。私の今日の着物は黒っぽい着物ですので、実際でしたら黒いね、三重仮紐を使いたいとこですけども、わかりやすく今日は白を使ってみます。私がこの三重仮紐を使っていて思うのは、どっちの色に合わせたらいいのかなっていう時に、お着物の色に合わせる方が目立ちにくいですね。黒っぽい時に、濃い色の時には黒い三重仮紐。淡い綺麗なお色の時には白っぽいものというふうに、2本を使い分けられると、少しね、脇でこの紐が出た時にも分かりづらいですよ。そして、帯揚げと帯締め。これもね、使っていきます。では、早速、バラ文庫、結んでいきますね。今日は、結ぶ前に、少し帯に細工をしていきます。どんな細工っていうと、このように、手先、垂れ先に、蛇腹織りを作ってください。その時に注意するのは、胴に巻く、柄と、裏の方、裏になる方を見ながら、蛇腹折りをまず作ってくださいね。そして、この蛇腹折りの端っこから、くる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 と巻きます。巻いた手元をゴムで留めておきます。そうすると、最後に、このくるくる巻いたとこを開くと、あら不思議。ケーキの上に乗ってるね、クリームで作ったバラのお花のように、かわいいお花がここでできてきますよ。これね、私は、バラひだって呼んでますけども、いろんな時にね、使いますので、今日はね、ちょっとこれ一緒にやってみてくださいね。この帯は見本の帯なので、ちょっと下に置いておきます。私が今日使う帯はこちらの帯です。白い方をね、使っていきます。今作った手先のバラひだから、10センチ弱のとこでいいです。そこを真ん中のクリップで留めていきましょう。そしてもう巻いていきますよ。左のお袖を上げたら帯の上。左手で背中まで。手のひらの向きも注意ですよ。右手で迎えに行って、もらったらご自分がその場で回ってください。バラひだは
上に置いておきましょう。引き締めをしていきますよ。右手はバラひだ持ちます。左手は帯の上、ぎゅーって引き締めです。緩まないように右手お腹、左手お袖を扱って帯の上、左手で背中まで、右手で迎えに行く。はい、その場で回りましょう。右手は帯の下に持ち替えて舌をつかみましょう。左手帯の下、そのまま背中まで行きます。体に2周巻いてますからね。ちょっと触ってみてください。2枚あるはず。内側の1枚をつまんだら、右手脇に開いてじわーって引き締めです。左手を離したら右脇まで帯の上を迎えに行って沿わせていきましょう。右手で真ん中のクリップを持ったら、右脇下に留め替えます。半幅帯はいつも右脇下と覚えてくださいね。クリップを止めたらもう両手離して大丈夫です。真ん中にあるバラひだをちょっと左の胸まで移動しておきましょう。そして右脇にあるタレの処理をしていきます。今日のバラ文庫、文庫形ですよね。下から斜めに帯を折り上げていきます。皆さんもお文庫をされるとき、こうやって折り上げられると思いますよ。だけど一回だけだと開けたときにたるみます。たるんだら落ちるんです。ですから一回折り上げたら必ずもう一回折り上げて帯の上線に沿わせましょう。そしてさっきのバラのひだ上に重ねて引き締めて、ちょん。はい、ここに仮紐していきます。三重仮紐です。三重仮紐当てたら後ろで結びましょう。仮結びですよ。後でね、結び直しますので適当に結んでおいてください。そして三重仮紐を上に上げていきます。タレ元です。タレの元、よいしょ。きれいに広げたら右の肩に向けて、だいたい一手分ぐらい羽をね、一枚作ります。肩ひだを取ったら三重仮紐の真ん中のゴム、下から預けてください。これは帯の長さによって、私の帯ね、すごく長いのって言われる方はもっとこの羽大きく取ってくださって大丈夫です。そして下から垂れ先のバラを持ち上げてきますよ。今のゴムにもう一度お花もかぶせてください。きれいにできてますか？そしてこのバラの先ほど作ったひだをぐーっと広げてあげましょう。バラのお花になるように広げていきますよ。これはつぼみのバラでしょうか。ちょっと開いてあげましょう。下になった方、これもね、お羽になりますので布目を整えてきれいにしておきます。そして下のバラですよ。今度はこのバラを交差するように左の肩に上げていきましょう。3本目のゴムに下から通していきます。こっちのバラは大きいですよ。まだ開きません。ここで帯揚げをかけていきます。帯揚げを4つ折りにしましょう。ちょっとね、細めですから4つ折りですよ。枕使ってません。今のこの交差したとこ隠すようにです。はい、このまま後ろ。これも仮結びですからね、結びやすい位置、下の方がね楽ちんでしょうか。ここで仮結びをしておきましょう。
そうしたらここでね、お羽を整えていきます。右上にある羽も下にきれいに全部下ろしていきますよ。はい、花びらしっかり広げましょう。大きな花になるように広げてあげましょう。ちっちゃいバラもきれいに開けてあげましょう。バラのお花になるようにイメージしながら、姿見があればね、姿見見ながらしっかりとバラのお花を作りますよ。ここはね、片物ですから同じ形にできなくっても大丈夫です。布を目を整えます。そうして回していきます。右脇のクリップ必ず取ってくださいね。回す時のコツは、リボンがね、上に高いですから、右のお袖を扱っておいてぐーっと上げましょう。左脇、帯糸持ちませんよ。持ち上げて回していきます。2回ぐらいで回る感じ。ちょっとね、ゴロンっていうのがね、わかるはずなんですね。中心に行ったかな、自分の背中の感覚で確認です。そして三重仮ひも、ゆるかったらここで結び直してください。これぐらい、ゆるみがあるのはね、ちょうどいいです。このまま中に入れていきましょう。脇までしごいていきますよ。帯の下線揃ってるかな、確認をします。そして帯揚げです。帯揚げはもう四つ折りにきれいに折ってますよね。その幅のまま結んでいきましょう。きれいに作りたいときは上になった方をもう一度結び目に通してあげましょう。いつも難しいこの要の上線、もうきれいにまっすぐなりますよ。この方法ね、ぜひされてください。華やかに結びたいときには、この二重掛け、すごく便利です。はい、きれいに開きましょう。真ん中にちょんと置くだけ。余ったとこを中に入れていきます。しごきましょう。入れたついでに、何でもね、ついでっていうのね、大事ですよ。入れたついでにしごいていきます。そして、もうね、これバラのお花、どうでしょうか。止まってますよね。止まってるんだけども、飾りに帯締め入れていきます。今日ね、白っぽい帯ですから、このポイントが入るとまた違ってきます。今日は普通にのし目じゃない結び方してみましょうね。左を上に重ねたら、一結び。右の方が上に出ますよね。右を左に流したら直角に上げていきましょう。まっすぐ外に半返し、引き締めるだけです。脇まで持ってったら、房が上に向くように整えましょう。おはしょりは空気を抜くように脇にたるみを持っていきます。これでバラ文庫出来上がりです。ちょっと背中についたちっちゃなバラが可愛らしいですよね。帯の長いものを使って華やかに装ってみてくださいね。年齢は若い方から、またね、柔らかくってちょっとシックな色味だと年齢を重ねた方にも向いてますよ。ぜひ試してください。お気楽屋の着物着方教室でした。